ります。本日は遠鉄電車をご利用いただきましてありがとうございました。次は石鹿島終点です。どなた様もお忘れ物のないようご注意ください。遠鉄バス天竜浜名湖線をご利用の方はお乗り換えです。各種病院からの処方箋、お薬のお受け取りは親切で待ち時間の少ない教員堂薬局と石鹿島駅前店をご利用ください。次は終点石鹿島でございます。ご乗車ありがとうございます。石川島終点です。お忘れ物、落とし物、お台の点にをご注意ください。山際周期連絡です。石川島終点に到着です。